はい、はじめまして、おはようございます、ふめいです。続きからやっていきましょう。なんだっけ、そうそう、話がつながってきたから、誰だっけ、まあいないだろうけどね。そう、つかまきだ。だよね、つかまきどこにいるかな。知らないよ、そんなこと俺に聞かないでよ。君なら知ってるかい。できれば協力したいのだが、私にはよくわからんのだ。居場所がわからないってこと？あ、そうだ、そろそろ病院行ってみる。起きた？まだか。まだか。もう知らないよね。誰呼べる？よこ。眠ってるよ。そっとしといておやり。はーい。ちょっとホテルのフロントで話を聞いてみようかね。Hey, front。そうだよな。そうだよな。どうせ403選んでるけど303行くんでしょ。303まで行ってないけどね。3回ね。あ、どうも。なんかない？すいません。あ、タバコ吸ってみるか。タバコ吸ってみるか、どう？まだか、まだ足りないのか。あとなんだ？何が足りない？ん？おや、あれはこんなところにいたの？呼ばないとダメ。へい。ふぅ、またあんたか。うちの大谷が怪しいってんで、石橋さんに呼ばれたんだけど。でも、石橋さんがいないんだよね。うむ？石橋。私の知ったことじゃないよ。じゃあ、大谷。大谷か。もっと早く手を切るべきだった。実は、あいつはうちのスポンサーなんだ。2年前からだ。知ってると思うが、レースを続けるためには莫大な金が必要だ。あいつがどうしてそんな大金を持っているかは知らないよ。これくらいでいいか？ああ、それから、大谷はレースの間はサーキットにはいなかったよ。今もどこにいるんだか。石橋さんに会ったら、私はもう帰ったと伝えてくれないか。それじゃ、失礼。石橋さん？周り見る？もうここでは何もわからないのだろうか。石橋さん来ないの？え、石橋さんは？石橋さんは？石橋さんは？そろそろ起きた？あんたの連れの娘さんね。ようこさんかい？東京へ戻るってさっき出て行ったよ。え、ちょ、待って。
車2人で乗ってきたよね。ちょっと心当たりがあるから尋ねてみるってね。ちゃんと伝えたからね。私は刑事さんにちゃんと伝えないで来たけど、連絡する？よく。まだ東京には着いてないだろうな。運転中ってことか。どうする？場所移動する？よく。なんかあったらしいね。シシャピット、この世で一番大切なのは素敵なタイミングだというか、今が果たしてその時なのだろうか。ここでまだなんか話を聞き出せってこと？手術は？あの兄ちゃんのだろ。終わったよ。田村って言うんだってね。1号室にいるけど。で、私は相変わらず忙しいんでね。失礼するよ。なんで今一瞬で会話飛んだ？じゃあ行ってみる？ 1 号室。何か分かればいいの。なんで勝手に進むの？さっきから。この男が田村か。なんだ？あんたは。じゃあ話聞かせてよ。てんてんてん。ほら。どれどれ。契約そうな男。普通の病室。刑事だろ。さっき来て言ったよ。あ、こっち来てたのね。何のことだ。なんか反応示したね。どうして京子さんが。他に死体はなかったのか。男のなんだけど。どういうこと？俺は殺してない。ほら、わかったよ。今さら隠してもな。いや、隠そうとしてたでしょ今。岡崎は山本ってやつを殺すつもりだったんだ。そのアリバイ作りのために俺がレースに出たのさ。ところが事故っちゃったと。事故自体は本当に事故なんだ。俺のドジのせいで失敗したけど、うまくいってれば完璧なアリバイだったよな。せやな。あいつ俺を見捨てる気かな。どうする？場所移動する？まだ何か聞けそう？てんてん。事故のことは自分のドジだったからってこと？ホテルは？何のことだ？山本は岡崎を脅していたんだ。昔のことでね。昔あいつらの間に何があったのかは知らないけどさ。俺は岡崎に金を借りていたから断れなかったんだよ。はあ。俺は殺してない。わかったわかった。
まだなんかある？脅す？タバコ吸う？だよね。もうほんと一作目の頃なんか全然分別なかったからね。どこでもタバコプカプカ吹かしてたからね。ね。何聞けばいい？よく知らないんだ。誰だっけ？死んだの京子じゃないっけ？あれ？なんか気づいたことある？そういえばさっき高杉の昔の恋人がここへ来てったよ。なんて名前だったかな。タバコ吸う？ほら、タバコ吸って思い出せよ。そうそう、みその陽子だ。山本のこととかいろいろ聞いてったよ。俺、山本のことなんてあんまり知らないからな。高杉なら何か知ってるかもしれないって教えたら慌てて出て行ったよ。なるほど。じゃあ慌てて出て行くか。この田村ってやつ罪の意識が全くないな。横くんは東京か。高杉というやつに会いに行ったのだろうな。高杉か。まだ？移動する？高杉ね。どうだった？高杉。鈴鹿院行く？ホテル。どうせフロントじゃ誰も何も教えてくれんでしょ。タバコは吸えるけどね。ヘロー、神宮寺さん、待ってましたよ。ものすごい情報です。お？聞かせてもらおう。なんと言ったらいい？違う。え、違うの？事件のこと？実は少し前にホテルの地下の倉庫で怪我をした男の人が見つかって病院に運ばれたんです。なんとその人はピストルで撃たれていて、そして血液型が AB 型。この事実を何と見ますか？ふむ、何なんでしょうね。誰だっけ？高杉だっけ？もう名前が出すぎてわからなくなってる。関係ないのか？これで終わりかな、ここは。それさっき聞いたな。あ、待てよ。病院に運ばれたってことは病院行けばいいのか。病院行ってみようぜ。
そうそう、ピストルで撃たれた人だろ。物騒だね。だけ？もっとなんか、手術はなんとか終わったけどね。助かるかどうか。今は2号室で眠ってるよ。じゃあ2号室行ってみる？ダメだよ。ダメか、そっか。おっと、洗濯をしなくちゃね。いいね、2号室に入っちゃダメだよ。なんで看護婦急に怪しくなってるの？入った。ベッドに一人の男が眠ってる。寮警告ではないか。寮、前作ラストに出てきた人？ちょ、寮警告、台湾の密輸捜査官だそうだよね。横浜の事件の時には何度か助けられたことがある。その寮がなぜ？ほら、ダメだ、反応がない。くー、どうする？呼ぶ、りょう。りょうこう。電話がないんだ。りょうの回復を待つしかなさそうだな。おい、お前。2号室で何をしていたんだ？まさかあの男を。とにかく警察まで来てもらおう。考えてみるとそれが石橋との出会いだった。がそれは決して楽しいものではなかった。急に過去語りが始まった？まだ今作終わってないんだけど。俺は2日間石橋の取り調べを受けた。うわぁ。取り調べから解放されるために寮のことなど知っていること全てを話さなくてはならなかった。俺は石橋から情報を聞き出そうとした。しかし、どうして俺が探偵ごときに情報を流さにはならんのだ？そして俺は追い出されるように警察を出た。急に独り言だね。警察で足止めされた2日間は言いたかったな。細田と CCR の連中、そして塚巻も東京へ帰ってしまった。俺も東京へ戻ろうか。いや、寮のこともあるし、そうもいかないな。どうしようね。なんか進展あった？いや、そこに行っても無駄だろう。もうダメ。じゃあ CCR？ じゃあいい。どうせ石橋に追い出されて終わりだ。石橋そこ張ってるの？じゃあどうする？ここら辺で何かするってこと？タバコでも吸う？寮が事件に絡んでいる。とすると、やはり密輸絡みの事件なのか。ん？フロントが俺を呼んでいるぞ。神宮寺さん、でしたよね。お電話が入っています。横？ラジオ空きを手に取った。ああ、探偵だな。今すぐ水の委員へ来い。今すぐだぞ。もしかして、あの刑事さん？名前、名前が。寮に何かあったのだろうか。どうしたね、どうしたねじゃないんだよ。元気になるといいがね。入れる？入れるんだ。遅いじゃないか。いや、神宮寺、久しぶりだね。いろいろ迷惑をかけたみたいだ。石橋脅したらどうなる？これ。いや、やめとこう。冷静だね。
私はお前の質問に答えるためにここにいるわけじゃない。ほんと不愛想だね。ヘイリョー、こんな姿で情けないよ。まあまあまあ、撃たれちゃったからね、仕方ないよ。調べる？顔色悪い。まだ万全ではないってことね。どうして俺にこんなに辛く当たるんだ言い方よいやまあそうだけど、辛く当たるって言い方よ。事件。私は大谷という男を追って日本に来たんだ。大谷は密輸をやっていたんだ。大谷ね。大谷どこ？大谷を見張っていたのだが、私を撃ったのは別の男だ。その男は岡崎だな。うん、岡崎の顔はさっき新聞で見たのだが、なんとも言えない。サングラス、口ひげ、髪型も違っていた。でも変装かもしれないし。誰って言ったっけ今。ああ、まあどっちにしろ答えてくれないのね。はい、はいはい。すまない、よくわからない。もう誰って言ったか完全に忘れてる。名前が多すぎてね。なかなかずる賢いやつだよ。なんか気づいたことある？私には何とも。事故は関係ないからね、君ね。てかいつまで事故のこと選択肢にあるのこれ。ずっとあるの？さっきも話したように、私は大谷を追いかけてきた。そしてレースの日、大谷が密輸品の取引をやるという情報をつかんだんだ。お、階層入った。303号室だった。大谷は昼頃から部屋に閉じこもったままだった。レースが始まる時間になった。そろそろだな、と思った頃、男と女の二人連れが303に入っていったんだ。あれが取引の相手か。そう思い、私は二人が出てくるのを待った。その時、女の悲鳴が聞こえてきた。303からだ。私はとっさに303へ踏み込もうと走り出した。それとほとんど同時だった。303から男が出てきたのだ。私が身構える間もなく、男はピストルで撃ってきた。私は必死に逃げたよ。あ、そこで撃たれたわけじゃないの？あ、撃たれはしたのか。なんとか人目につかないところへ逃げた。でも、これで私の人生も終わりか、と思ったよ。男は追いかけてこなかったのか？そういえば、追いかけては来なかったよ。それは変だな。
犯人の目的はリョウ君、あんたを殺すことにあったはずだが。それはどういうことだ。探偵は黙ってろ。実はな、リョウ君、303であんたの写真が発見されたんだよ。私にはその写真の意味がわからなかった。だがあんたが密輸捜査官だと分かった時から、私は大谷の目的が分かったのだ。密輸を続けるのに邪魔なあんたを始末してしまおうと、私はそう確信している。ふむ。どうする？てんてんてんになっちゃったけど、片っ端から行くか。これ以上進展なしか、もしかして。点点点は終わりってことなのか。移動するか。え、脅せばいい？脅せばいい？りょう、しっかりしろ。気持ちはわかるが、それ脅してるのか？すまなかった。そうだ。男に向かってこんなことを言っていたよ。山本さんは来ないわよってね。山本、違う。これで終わりか。よし、だがこれからどうしよっか。どうしようね。看護婦は呼べる。ホテル行ってみるか。話を聞かせてくれよ。いないか。呼べる？ダメか。はい。あの人、名前忘れた。あの人、いささか心配です。もうここでは何もわからないのだろうか。いける？だよね。よっこ、何かあれば向こうから行ってくるだろうって。まあ事務所にいるとは限らないからね。おら、融通の効かないやつだ。本音、本音出たよ。
ああ、私は何も知らないんです。お役に立てなくて。急に素直になったね。片っ端から聞いていくか、また。ホテル。急に点々点になったね。まだ高杉のことを何か知っとるのか。ふむ。高杉だけ点々点だよね。なんか知ってるんじゃないのか。くぅ、どうしよっかね。誰か呼べる？フロントしかいない。水の院にはいけるだね。今回はこれくらいにしておきますか。よいしょっと。とさやめる。ケロリン。というわけでね、今回はこれにて終了とさせていただきますわ。ここまでご視聴ありがとうございました。ではまた次回やっていきたいと思います。そんではねー。